行くよ。ほら、またナマズの、ちょっと待って、ナマズだ、俺ナマズ。ナマズじゃねえか、鯉か、あれは。鯉だろ、あれ。でかいね、あの鯉は。ここに見えるかな。ここにいる。でっかい鯉だ。もう絡まっとって足に。はい、行くよ。ほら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 、行くよ。ドン、雷の鳴りおるよ、ドンドン。ここかとこで雷鳴りおるよってドンくん。猫乗ったさ、猫乗った。猫乗ったぞ、猫の方。できた、猫乗った。あんたまた尻紙寄っとれ。ドン、やめなしても。ドンダメよ。ドンズーン、キュンキュンニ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 ュン。ズーン、言ってキュンニュン。パンってポンって行こう。大ちゃんって、まあちょっと落ち着いてください。大ちゃん痛いって。痛いって言うとね、もうこやつばかりや。パン、お、俺の手の肩からぬるぼず引っ張らすけど、痛かっていいよっとだいねちゃん。もういいって、猫はおらんて。またお前の尻ばかり巡ってかな、アホ犬。パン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 だって、パンだってパンこんでパンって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 聞こえんとね、あんたね、パン聞こえんとねって。パンパンちゃん、ちゃん。いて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 。お前らなんで鯉のぼりにビビッとねえ。だんどうも鯉のぼりにビビっとったのに。ワン、ドン。
ちゃん鯉のぼり大君鯉のぼりって泳がんよもう。いやもう帰ろう。もう帰ろう。もうこれなるよりも時間に襲われるよあんた。どう早く帰らんと。パンパンくんねパンくんねパンパンってパンってパンくんってあんたじいさんじゃなんかねパンくんねパンレスキュー大ちゃんレスキューってよレスキューあんたもレスキューしてもらいなっせ大吉ちゃんまだよまだよまだダメよダメよまだダメよダメだけんねまだどうもダメよ大ちゃんダメよダメダメよ本当に来るもの来んだよはい今日はえらい長い散歩でございましたね。お前らの方が人気のあるぞ俺の釣り動画よりもね。ただ散歩させた時の方がみんな見てくれるぞ。一生懸命魚釣ったっちゃ一生ごたっぞドンドン。お前らの尻見せとったがよかごたっぞドン。おどんさんおどんさんってあんたたちの散歩動画の方が視聴率はよかね。魚釣りいかんじゃん。あんたどんだけ取っとったかよかばいこらね。来とっとね。